フェイスブックは結構見てるんですよ。ええー、タラオコンさん。はい、ありがとう。タラオとね、そうね。私は一人で、はい、違ったから、はい、ありがとうございます。ちょうどおもちゃと遊べないんで残念ですが。そうですね。残念ながら、ね、コロナのせいで、ですよ、ね、残念です。はい。子供さん、大勢来てるのにね、そうなんだよ、ね、悲しがって帰ってます。確かにね、これお預け状態だよね。目の前にあるのにね、酷な状態だよね。はい、じゃあ難しい先生、じゃあ先生にはもう会えないと。そう、残念ながらね、うん、でもあの笑い顔はいいですね。いいでしょ、はい、はい、みんな元気でやってますよ。はい、ありがとうございます。はい、どうも、ね、おじさんの病院じゃないの。はい、どうもどうぞ。音が鳴るよ、音が鳴らない。効果音だ。先生大丈夫ですか？元気はある。元気がある。なんとかなりそう。セクレセクレくらいな。でも努力する。はい、ありがとうございます。ご苦労様。まだ分からないようだけどやって。いや、それしょうがないよ。ダメな時はダメだろ。そうだよ。それが世の中だよ。はいはい。若い人とお年寄りだけあるやつ。いや、みんなお年寄りだから。だって若いって言ったらさ、比較の問題だけでしょ。もう一回ごめん。はい、次の町田さんの取材です。ありがとうございます。どうも。今年は巡回してみる。あ、そう。その担い手となるのが里親です。